はい、お名前をお願いします。 2P サワラさんですね。サワラさん、ワンピーガーはワンピーコブラチョッパー、コブラチョッパーさん。はい、ということで48回始まりました。紅白戦スタートの方お願いします。 OK、 今日はちょっと今んところ人少なめですがそうですね。はい、ということでまあ久々の実況をさせていただきます。実況図と解説のプープー初期ですなんで噛んでるんですかということで、まあ 1P 側コブラチョッパーさんと 2P 側サワラさんの、まあ、対戦からスタートとなります。で、はい、いきなりなんかレアな対決が来ましたけど、テリー VS ウラシェルミ、こちらの方、まあ、なんか僕やってる感じなんかウラシェルミの方が強いんじゃねえのかなって思うんですけど、確かに、どうすかね。なんか近寄るのが結構めんどくさいと思うんですけど、なんかテリーが盛り上がってますね、さっきから。痺れなさい。なん、ライジングアッパー。確かに、まあ、全キャラ言えることしかやっぱどう近づくかですよね。そうですね、あの痺れなさいと、あのうわ、すごい、あ、すごい、飛び道具に消費を合わせて痺れなさい。あ、ゲイザー届かない。で、ムチが入ってウラシェルの先方を、先方戦ウラシェルの勝利。やっぱりちょっと近づくのが結構めんどくさいですよね、テリー側としては。で、これも実はめんどくさいんじゃないのかっていう、ウラロバート側は。まあそうですね、もう体力的にはリードしてるけど、まあ試合を負けてるからやっぱ行かなきゃいけないですからね、はい。で、なんかこうやってダメージを取られて積み重ねられていって痺れなさいと。これ、あ、ちょっとしんどいですね、近づくのが。流撃拳打ってもしょうがないですからね、ムチに対して。あ、そうですね。流撃拳が2枚飛んできてるんだ、あいつは。確かに。でも、クソレンブが入って、クソレンブが。クソレンブっす。で、まあ、ちょっと体力が怪しいですけど、まあ、はい、コブラチョッパーさんの裏ロバートが取り返して、ジャトクシーが入って、いきなり画面中央でまた、チクされると。あー、惜しい。チー投げからの、なんだ、何をやるんだ、またで、プシュこの状態はさすがにリンが硬い。確かに追い詰められましたね、チョッパーさん。はい、追い詰められて最後に出てくるはリョウ。リョウ大将、リョウ大将。でもこいつワンチャンあると思うんですよ、俺。あ、そうですね、けどちょっとゲージ差がどうなるかってとこですね、はい。でもちょっとリンとか結構やれるんじゃないのかな。やれないかな。おお、からスパキャンのランブでだいたい4割5分ぐらい。そこからまあ毒斬り吐いて相手を煽ってジャンプ D、じゃあ A で固めて、でもなかなか昇竜があるせいで、まあ、固めづらいと。リンガーも苦しいですね、かなり。昇竜に怯えない、どんどん攻める。昇竜に怯えずにどんどん攻める。あ、一発出せればいいけど。サイクランブを決めて、サワラさんの勝利。はい、2P 側のサワラさんの勝利です。で、1P 側に次に座るは誰が出る。牽制をし合ってる場合じゃない。 1P 側でも牽制が始まっている。あとはまあ東進の化身さん、三つ星さん、モアさん、ポンダマン、ラモン、ラモンさん、ラモンさん来た。に 1P 側に座るはラモンさん。はい、ということで、まあ、どんどんスタートボタンを押して始めてください。さあ、このプレイヤーチョッパーさんに続きかなりのレジェンドプレイヤーの一人ですね。あ、そうなんですか。僕ちょっとあのよく関東初心者スレッドを見てこいって言われるんで全然関東の方の名前知らないんですけど、まあ、チョッパーさんと同じ あのあれですね、新宿を拠点とする、はい。まあ、今はあんまりやってないんですが、はい。あ、昔はもうレジェンドの方、はい、相当ですね。なるほど。闘撃も2003に出てたかな、まあ、2003出てましたね。また僕のトリビアに1個増えたっすよ今もう始まってますけど、はい、1P 側のラモンさんがカスミン、 2P 側のサワラさんがクリス。あ、この試合どうなんですかね。俺キャップくらいしかクリス見ないんでよくわかんないんですけど、今日一番同社と、はい、本当にカスミに乗っかられてアボンしそうなイメージありますけどね。ああ、確かに。でもなんかうまく噛み合って、ね、なんかうまく噛み合って、ディレクが入ったけど追撃がないから、そっから裏から伝説のコンボが入って、伝説のコンボが、はい、お手軽なんか4割ぐらい減るコンボが入って、ダッシュ読み、ダッシュ読みなのかな、後転読み走り込んだら冷たく待ってましたね。なんかジャパンにやられてましたけど
あれは俺だけが一子相伝の技なんで、もう確かにおっさんだけが使いこなせる、はい、一子相伝の技なんで、あの良い子は真似したら痛い目に遭うんで気をつけてください。まあ、痛い目合ってるの俺なんだけどね、いつも。ね、まあ、時報、沢田さんの時報戦ですけど、ここは竜巻操作が決まったんですけども、逃げジャンプ D で拒否されましたね。で、ここ、おなんか今、気まずい雰囲気になってましたね、前転したら。まあだいぶ沢田さんの方も結構焦ったんじゃないのかなっていう感じなんですけど。危ないですよね、ああやって、暴力、頼りに来られると。でまあ、キング、これはさすがにちょっとキングはもうやりやすいんではないのかなと思うんですけど、しゃがむしからムチが入ってまた画面端、そうですね、ここはちょっとじっくり、はい、平本さんは行った方がいいかもしれないですかね。ジャンプ D のカウンターが超減ったんですけど、今超減った、はい、で、体力は均衡状態でなんかめくりが入って、で、また体力はほぼ5分ぐらいですね。あ、若干キング、あ、また5分になった。まあ、全然まだ取り戻せる体力だとは思うんですけど、ムチの2段目が下がって、か今結構減ったな2段目。いや、まあ、僕らが見てるのワイド画面なんで。あ、確かに減ったように見えましたね。はい、ジャンプ D のカウンターもりっと減ってましたからね。で、まあ、最初に大将を引きずり出されたのはラモンさん、ここからどう盛り返していくんでしょうかって話なんですけど、またムチが刺さって、あ、多分前後転どっちかが漏れたのに、まあ、置いてあるものが刺さったんですけど、かぶせが入って、これはまだ分かんないですね。まだ分かんないですね、このキャラやってくれるんで。確かに沢田さんけど、さっきの試合もそうですけど、ゲージのやっぱ使い方がうまいのか、温存してますね、しっかり。そうですね、ゲージっていうか、むしろ使ったっけな。確かに使っ、ああ、一回なんか調理で突っ込んできたので使ったけど、あ、まあ、そういうところでしっかり使ってくるっていうのは、まあ、素晴らしいことだと思いますよ。で、まあ、話また試合に戻しまして、お、うわー、すごいとこで、そんなところで当て身を使ってくる。多分直樹さんだったらガン切れしてる、あれは。確かに直樹さんだったらすぐ沸点が高まって、あれは大変なことになってるけど、なんかしゃがみへこすのところにバーサスの七死に、また1名名前が刻まれました。うまい、うまい、いきなりなんかスパキャン出した。なんかすごいことになってるけど、どこで、どこで来るんだ、どこで来るんだ、これはどこで来るんだ、どこで来るんだ、おお、あ、来た、とりあえずしのいだけど、残り10秒どうなるか。あ、体力逆転されて、ラモンさんが攻めなければならない。あ、逆転した、中段を選択で、ジャンプで投げをかわした。やばい。あそこで中段選択はかなりやらしい選択肢でしたね。はい、俺だったら多分ふいって言ってますけど。確かになんか危険な技がまた漏れてましたけど、まあ、ということで、まあ、1P側のラモンさんの勝利です。ということで、まあ、2P 側の方、あ、リリーさんで、リリーさん、リリーさん、はい、OK ですね。はい、それではスタートボタンを押して始めてください。 OK です。はい、ということで、まあ、始まりました、第3回戦。第3回戦でも、はい、回戦なんてないですけど、3試合目、3試合目、はい、ラモンさん VS リリーさん。リリーさんって結構久々、参加は超久々ですね。あ、そうなんですか。いや、結構月曜やっぱ来てくれてるんですけど、この試合にいつも集中して、ご熱心で、なんか今日はなんか、いや、あの、まあ、噂話では人が多いのがそんなに好きじゃないらしくて、あ、はいはい、あの、人が多いからあんまりちょっとこの頃出れないっていう話を、まあ、本人から聞いたわけなんですけど。あ、今日は久々の参加ですね。はい、で、なんかまたウラシェルが出てきましたけど、大変ですね、ウラシェルとばかり対戦して。そうですね、結構ウラシェルめんどくさいですからね、はい、この試合もめんどくさいですから、本当にカスミ VS ウラシェルミーとか言って、危ない、またお手軽コンボが入るところだったけど、伝説のコンボがラムとばで、状況的には苦しい、ウラシェルが苦しい、画面端で、危ない、すごいすごいすごいことになってる、なんか、はい、まだ5分ぐらいになったところで前転で拒否、投げ、そこから、そこから攻めなさい、危ない、ガークラしそう、てか今のガークラしてた方が良かった。うわー、これは今のはあれですね、ヤーでガークラしてた方が多分状況的には良かった、ね、多分音がめがなかったと思う、分かんないけど、
はい、ということでまあでも状況的にそんなに悪くない。ただお父さんをいつ呼ばれるか分かんないっていうだけで、ここで倒しておきたいところ、はい、リリーさん側は向き付いて倒しておきたいところですけど、いかんせん、いかんせん、うん、危ない危ない怖い危ない怖い、スラッシュ、大スラッシュ、あの状況で強気の選択肢勇気がある、確かに勇気がある、なんか、はい、そうですね、女性プレイヤーならではのかなり大胆な行動でしたね。はい、俺だったら多分しゃがみしこすってますけどね。まあ状況的にもまあまだユリアいける状況ではある。さあゲージ差がちょっと離れてますね。やっぱりスラッシュ、ディレイスラッシュからめくりっぽいダンプ大キックかぶせたんですけど、まあ前転で拒否して、でもリリーさんが画面端に追い込んでて壊したいくから、アボアポダボーかこれ決めて、雷王拳が刺さる、よく刺さる、さっきから、おおすごい、しい勇気があるしゃがみしい、雷王拳なんか減ったな、また超アッパー、はい、リリーさん逆転しましたね。そうですね、かなり落ち着いていい動きでした。はい、しかし先ほどやらかしてくれた男、はい、また壊したい空からダボーでスラッシュ、でも拒否、カウンターって出てましたけど、あー逆だ、これはちょっと、はい、嫌な感じがする、なんか漂ってきますね刺繍が。でもラモンさんはさっきミスってるから、ラモンさんできるのかちょっと分かんないんですけど、コンボがバーサスの流しになる、あのコマ投げって俺の中でかなり強いと思ってるんですけど、俺あの性能よくわかんないんですけど、空中いても投げられちゃうんですよね、あれ空中でも投げられる、どこでも投げられるんですね、要するに激しいしかも音が目がないという素晴らしい状態になった、ガン逃げしましたね、今なんですかね、螺旋だったんですかね、今なんだろう、あ、危ない、あー、ぜぜ仕込んでますね、すごいすごい、あ、わー、ここでマックスが刺さってリリーさんが V サイン出しました。多分絶対もう忘れてたね、はい、ラモンさん、いや俺も忘れてましたけど、俺もですけど何するのかなとか思ってたらいきなりなんかカットンでいったから前がなんだあれっつって勝ったのはリリーさんですね、はい、はい、そうですね、はい、1P 側、はい、 1P 側に次に座るわ、じゃあ行きますか、はい、で誰が行くの、ワンピー側、はい、刀身の化身、刀身の化身、刀身の化身って刀身じゃないですかそれ要するに刀身ですよねまあ刀身じゃないんですけど、まあまあまあ、人は刀身じゃないんですけど、はい、まあそんなことはいいとして始めていきましょう、あ、まだ出張さんが、はい、出張さんがさっきから到着しておりましたが、いや、わざと気づかないふりしてたんですけどねはい、ということでまあ2P 側に座るリリーさんは、まあ、真っ先にまず前を選択、はい、前を選択してシェルミーが裏になったり表になったりしてます、裏シェルミー、そしてユリ、先ほどと変わらない布陣ですね、で、そこからまあゼロに無印勢っていうお話を聞いてるんですけど、 1P 側の闘神の天心さん、はいはい、まあ、ちょいボンゲが入っている、ボンゲが入っている、苦しい戦いになりそうですね、これは。まあしかし先鋒戦、これはかなり K ダッシュが有利なカード、やはり苦しい、かぶせられてかぶせられて、もう適当に飛んでくる一回やっぱ絡まれると裏趣味、はい、接近戦はなんかごまかしごまかし対処するしかないですもんね。ここよって名前何でしたっけ、あれ分かんない、 あなた何のため解説してるんですか申し訳ない、まあ確かに俺実況してる俺も分かってないっていう申し訳ない、すごい、はい、まあ、画面端に裏シェルが追い詰められてガーキャンで切り返されて、すごい、あれ最近なんかどういう判定してるのかよく分かんないんですけど、なんかあのしゃがみシーンってえらい強くないですか、できたら強いですよね、シェルが刺さってジャンプぶっ飛ばで苦しい、削られても終わる、でも K ダッシュはガン逃げしてる、これは逆に嬉しいんじゃねえのかっていう、確かにまだゲージ貯めるチャンスとかを与えた感はある、多分ミニツで突っ込んでこられるのが一番切れそうになるんですけど、あの状況って、まあ、ゼロドットですね
はい、ということでまあ先方は東進の化身さんが取ったんですけど、ここで、ね、先ほどいい働きを見せてくれたリリーさんのユリです。しかしこれもやはり苦しいか、スラッシュが刺さってガーキャン後転で嫌がって、まあ、画面中央でまあいろいろやってるんですけど、ミニッツで踏み込んでいって小足が刺さって、はい、チェーンまでしっかり決めて、大体残りどれぐらい減るんですか。なるほど、大陽拳スラッシュ6割ぐらい、全部で大陽拳ぐらいか。あれどれぐらい刺さるんですかね、小足から刺さったら。半分ぐらいですかね。半分も減るんですか。あー、すいませんね、ほんと頼りない実況で。はい、これはゼロに無印でなんかよく見たようなカードなんですけど、このゲームだったらユリの方が有利じゃないのか。でもそう思いますね、やっぱりチョイはやっぱ弱体は目指せますからね。チョイは弱体化したにかかわらず、ユリはなんか強化されてるっていう。まあしかしいかんせん体力が少ない。で、まあ東進の化身さんのチョイボンゲが先に大将を引きずり出す。しかしここでまた先ほどマック2を見せてくれたマイ。まだゲージも温まってるんでまだ分かんないですね。はい、あ、なんて言いました、温まってるって言いました。温まってる温まってます。あ、温まってますか。はい。リュウエンベ画面中で前側も体力をいい感じで残して、でチョイを攻め立てる。お、うまい。めくりめくり見えない、めくってないけどリュウエンベですごい。あれなんか変な無敵ありますよね、あのリュウエンベ。あ、無敵あるんですか。だからリュウエンベ、リュウエンベ、あー、へえ。でも、ね、多分今の、多分ジャック、今のジャックですね。これいい感じで前側が大将引きずり出した。でもあれ潰せるんだね。ああ、あれ自体は別にガードが、なんですかね、ガードポイントがあるだけで攻撃発生がしなかったら、まあその間に潰せるんで。ああ、すごい。でもあの技、やっぱりあの技、中断刺さったけど何も出ない。すごいすごい。ユーエンボフノーゲージフルコンが入って、ここでもう発動。ちょっとごちゃごちゃしてるけど、あー、ゲージが消えた。まだわかんない。ここはもう危険な状態になった。怖え。わあ、ジャンプ C が刺さって、リリーさんが2連勝できますね。これは前使いが喜ぶ動画になりそうで。確かにさっきもマック2決めたし。はい、はい、ということで HP が次に出る方わかんないっす。 HP が残ってる方はモアさんも残ってますね。いや、モアさんは、まあ、もちろん残ってますね。モアさんダメっす。三つ星さん、モアさん、ポンザマン、老害、カッパ、DH、アットカスタム。老害とカッパ、老害とカッパも残ってる。じゃあまあみんな脳じゃい中なんでモアさんかな。あ、投資、投資ダメっす、早いっす。投資早いっす。いや、そんな、そんなで俺が出るっつって。激しい。え、いや、マリー使う、じゃあいいよ、言って。マリーを使うと、刀身が、はい、刀身が、はい、早い出陣。ついにマリー解禁。無印では本キャラですもんね。はい、かなり使い込んでるはずですけど、このゲームだといかんせん火力がないのと上位陣にちょっと厳しいのがあって、今ちょっと封印してるっぽいんですけど、ついに解禁された。確かに、だから全然使ってんの見ないもんな。まあ使ってないですよ。まあまあそうですね。しかし今日はそのマリーを引っ提げて2番マリーが2番、霞がマリーに変わった。確かに霞を変えるんだ。やはりベニマルとイオリはもう投資の中でブランドがついてる可能性があるんで、投資ブランドのイオリとか。でも霞はまあ一般的にいるじゃないですか、やっぱり。ああ、そうですね。でも、まあ、ベニマルとイオリは東進ブランドがついてるぐらいなんで、やはり外せないんじゃないですかね、ここは。まあ東進苦しい画面端に追いやって。でも壊したいけど、あれって低めに出してもダメなんだ。ジャンプ D は返せるんじゃないですか。わかんないけど、なんか F か、すごい、なんだあれ、前が
なんか突っ込んできたところに胸うずめられたんですけどベニマルが。はい、ということで、まあ、東進ブランドのベニマル、マルベニがまず先鋒戦。はい、でここからパッキン対決なんですけど、まあ、東進やっぱりこれに1万試合は咲いてるっぽいんで、確かにやっぱりやり慣れてるんじゃないのかな。キングは結構いるっぽいですもんね。はい、キング結構いて、まあ1万は硬いって言ってたんで1万は硬いでも 1万試合ない行動されたということで、まあリリーさん、はい、経験が生きなかった。あ、経験が生きない試合でした。ということで、まあ出てきたマリーですけど、なんかキングにぶん殴られてるイメージがきついのに当たりましたね、まあ、当て身とかで一応濁せるけど基本的にはきつそう。はい、これちょっと投資何のためにマリー入れたのって言われそうな動画になりそうな気がするんですけど、さすがにこの試合投資の20万試合の中に入っていない。確かにベノムストライクで追い払われてジャンプシー刺さったけど、ディレイか発動コンボをミスって苦しい、これは苦しい苦しい試合になってきた。もうリリーさん完全に逃げ、あ、当て身が入って、入んのそれ、入るのあれ、入るのかな、入るの、いや投身がやるから間違いないと思うんだけど、タイミングが一瞬待ってたけど、何やってんだあの子、リアルカウンター見せてたけど投身入るの、入るのあれ、入る、入るらしいっす。へ、はい、投身だから、投身だから間違いないっす俺の情報だったら嘘情報になりますけど写真最後に出てくるわ、やはりこのキャラ東進ブランドその2、イオリ。確かにこれ対照戦、イオリ対パオか、パオ、パオ、あ、マイ、マイでしょどこが子供に見えるんですかあれの大丈夫ですか、まるで、まるで画面見てなかった。フルコンが入っていきなり、いきなり5割近くになったよ、はい、苦しいスタート。東進ジャクジャク青い馬だから、あ、うまい遊園部投進、投進どうなんのこれ、投進大丈夫、やばい大丈夫、引っかかる、投進大丈夫、投進大丈夫、投進大丈夫、投進タイク、投進、はい、投進死亡できる、リリーさん、はい、リリーさん投進狩りです、投進狩りのリリー